添い寝してたの。そしたらある日、お兄ちゃんのあそこが大きくなってた。お兄ちゃん我慢できなかったらしくて、私を抱きしめてきたの。もう嬉しくって、私拒まずにお兄ちゃんを受け入れたわ。でもね、その夜でお兄ちゃんとの甘い時代が終わっちゃったの。後悔はしてないよ。だって私お兄ちゃんから自立できたんだもん。素直になっちゃえばいいのよ。でも、どうやって？私が自信をつけてあげる。ドキドキしてる。これであなたも一人前の男よ。忘れちゃった。風邪ひくぞ。お兄ちゃんの言う通りだった。バカだよね私。悪いのはお前じゃない。頃さ、二人だけで生活してた時、貧しかったけどあったかかったよね。お兄ちゃんとの二人の暮らしがすごい心地よかった。